はい、こんにちは。こんにちは。はい。タカさん。はい。ちょっといても立ってもいられる動画を撮りましょう。いやいや、もうね、あの途中経過こうもうイライラするんで。何に？イライラするっていうかもうドキドキするんで。そうそう。ちょっと皆さんにちょっとね落ち着いてもらおうと思ってちょっと解説をしたいと思いますが。はい。一旦ねこの逆転をしたというところで。そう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 。うん、それまでの、まあ、逆転劇はね、うん、まあ源田が。うん、よく追い込まれたんだよね、ツーナッシングすぐ、うん、それから粘って粘ってフォアボールに出たと、うん、で下位から上位につないだら何かが起こるという日本打線で中村、ここで俺、送りバントかエンドランかかけると思ったんだけども、うん、じっくり待たしてね、うんうん、カウントを作らせて、うん、フォアボールと、うん、でその前に源田がスチールを決めたというのもそうだけど、ね、向こうのキム・ガンヒョン、はい、ガンヒョン、ガンヒョン、はい、これ本当に日本のチームが手こずるようなチームで、ピッチャーでね、はい、日本キラーとも言われてるんだけども、うん、なんかやっぱ先に先行したよね3点、はい、そのことによって精神的な圧迫感を感じたと、うん、負けてる時と勝ってる時とではやっぱ精神状態が違って、うん、やっぱ日本ってすごい打線を組んできてるというようなことで、おそらくだけど、うん、精神的にいっぱいいっぱいになってたね。はい、それは誰？いやもうプレッシャーで、打線のプレッシャー、はい、与えるプレッシャーで、で制球を乱してる、うんうんうん、でヌートバーどうするかなと思ったらノーアウト1・2塁、はい、フォアボール2人のランナー、うん、1球目セーフティーバントやったんだよね。ちょっとドキドキしました。まあこれはね栗山監督がすごくベンチに飛び出すような感じでね、サードボージャーの白井に、はい、いや打たせろみたいな、うん、そんな感じでね指示をして、うん、で2球目から打ちに行ったんだけど、はい、やっぱこのヌートバーは雰囲気を変えてくれるね、流れをね、見事にセンター前を打って、もう、まあ、1点返してくれてね、一塁上でも気持ち爆発してましたよね。いや爆発するし、こっちも爆発したよ、大盛り上がり。いやもうなんか人が家に来てるんだけど近所迷惑でさ、多分大声張り上げるしさまあまあこれ気持ちは分かるよね。まあ窓閉めましたね、はい、それで、はい、次近藤、はい、近藤がワンエンドワンからやっぱ高めに浮いてくるまっすぐをセンターオーバーで、うん、でやっぱりね外国の審判って日本の審判より高め取るわ。あやっぱりこう高さはね、そうそう、上下の幅は広いっていう話ありましたね、うん、まあそれで高めを打ちに行って、まあでもさすがだね、ランナーがいるときにやっぱ打っちゃいけないのが低め、それなぜかというとゲッツーになる、なるほど、ね、高めを狙ってセンターオーバーを打ったという、うん、だからやっぱこう見事だよね。はい、その時に1点ですか。でそう、うん、でピッチャー変えた、うん、ね、ウォン・ティン、はい、チェンジアップの貴公子と言われてる、うん、よくわからない。いやもう本当チェンジアップ多かったですね。まあチェンジアップ多い、うん、で大谷を申告敬遠で満塁にしたんだよね、はい、で大谷と村上と正面来た、はい、で村上がノーアウト満塁から、ショートフライ、うん、ね、ちょっとこの打席はどうでしたか、うん、ちょっとダメだったね、うんうん、それで、うん、吉田がその貴公子のチェンジアップをセンター前に打つ、はい、でねこれもね深いんだよ、はい、昨日から、うん、チェンジアップとかでやられてるんだよ吉田は。あー、なるほど。でね、やっぱ引きつけて打たなきゃいけないということで、うん、引きつけすぎて失敗してるんだよね。うん、そのチェンジアップをやっぱこの打席は前で捉えたんだよ、国は違うけど、うん、だからやっぱそこら辺の修正能力がやっぱり日本のバッターっていうのは高い。さすがに、まあ、さすがだよね、はい、うん、だからそういうことで逆転したんだけど、はい、でダルビッシュが先発しました。でダルビッシュが先発して、うん、まあ、3回を3失点、まあ、3失点だけど自責は2、うん、村上のエラーが絡んでるということね。そうでしたね。それで、はい、まあ、先頭バッター3回にツーベースを打たれる、外のまっすぐを、はい、ヤン・ウィジっていう選手が右打ちに来るのか、はい、ノーアウトランナーセカンドだから先取点を取りに来るのか、うん、ちょっと分かんなかったんだよねやっぱりね、うん、日本だったら必ずおつけてくるんだろうけども、うん、韓国の野球ってやっぱこう日々変わってるし、うん、どうなのかということで分からなかったと思うんだよね。で外外外で追い込んで、はい、1球こうツーシームを投げて、うん、外外外で全部追い込んで、はいはい、
それで一球ここのツーシームで詰まらせるんだよね、うん、で詰まらせといて、うん、ここの甘いボールに投げた感じでこう映るんだけれども、はい、こっから内から入れてんだよねここに、うん、なるほど。でね、普通のバッターだったら腰が引けるんだよ、うん、これは日本の選手ってことですか。うん、大概の選手、大体の選手が、うん、でここのボールツーシームを投げてる、うん、おかげでこのボールが普通は効くんだよ。なるほど。だけどやっぱね、国を越えてのやっぱこう国際問題も抱えての日韓対決は逃げないね、うん、なるほど。もう当たってもいい。いやいや、もうね、ここに来たらね、うん、当たってもいいっていうぐらいの気持ちで打席に立ってる、うん、だから打てたんだと思う。普通の平場のゲームでダルビッシュはあれだけの曲がりの大きいスライダーを、うんうん、ここのボールをホームランできるっていうのは多分あんまないと思うよ、うん、だからその配球は俺絶対間違ってないと思うんだけど、はい、やっぱね、韓国の日本へ対しての気持ちが打たせたホームラン、逃げないという、それがやっぱこういう WBC という戦いの凄さだと思うし、うん、まあ、素晴らしさだと思うよね。うん、まあ試合は続いてます、はい、ね、今永が代わり、うん、まあ、ちょっと心配なのは、はい、源田がね、牽制されてベースに戻った時に多分指負傷しちゃうんだよね。一回ちょっとあの治療ではないですけど、うん、ありましたね、そういう時間もね。まあそうだね。でその後は出てきて、まあその後、まあ走る分にはさ、プレーはしましたけど、いいんだけど、はい、やっぱ送球という面ではね、うん、やっぱショート距離あるし、やっぱ投げれなかったんだろうね。ちょっと もし怪我とかっていうことになるとものすごく心配ですね。やっぱり源田がチャンスを作って上位に回してくると、うんうん、やっぱ点になる雰囲気を作り出すからね。で足も使えるし、はい、足も速いし、はい、まあ、守備はもうね、もうね、まあ、世界一じゃないかって思うぐらい上手いしね、はい、だから、まあ、源田がいなくなるっていうのはやっぱ守備に関して、うん、ちょっと不安が残ってくるかな。うん、これね、結構早い段階4回ですから、うん、そこで変わるっていうのはちょっと、いや、やっぱり変わるっていうのはよっぽどのことだと思う、うん、まあ、少々の痛みはもうこういう大会だったら出ていく、うん、ただやっぱり指先の問題もあるし、ボールが投げれないっていうことになってくるとやっぱ今後ちょっと痛い戦力を失うというね、うん、ことになるし、はい、やっぱ守備の要でもあるからさ、はい、だからな、まあね、まあそん大事に至らなければいいんだけどね、まあ、骨折っていうか可能性もあるしね、うん、だからちょっと心配だけどね、はい、まあ、それよりもやっぱこうエラーして3点目を取られた村上のエラー、うん、それ考えるとやっぱ今日はね、村上にこのままで終わってほしくなくて、ね、やっぱ打ってほしいね。なんとしてでもね。まあなんとしてでもね、ちょっときっかけになるような一打を打ってほしいよね。本当に。まあ4対3で現在、4回裏、うん、勝ってますが、ちょっと1点なのでね、ね、うん、まだ予断を許さないというね。はい。はい。まあそういう戦いになってます。この後は？この後は終わってから、うん、まあ大谷がホームラン打ったら、あの動画にするかなって思うけど、またね、何か、まあ、今後は終わってからね、うん、まあ、とりあえず中間報告でした。はい、はい。